聞き手巻き寿司選手権。味が分かってるのか食材を知ってるのかと一言いいですか。知ってる気がするな。ワイと申します。これが私が用意した具材です。あー、暑いな。あー、本当に暑い暑い。マスやってる？これどうやって作るのですか？マスやってる。いやー、今日もね、暑くて参った、本当に。うん、すいません、もう無理です。どうも皆様、改めまして、サムライティングのお時間となりました、マックスゲスト、よろしくお願いします。今回なんですけれども、何やらちょっと企画があるというさっき説明を受けたので、じゃあその説明から。今回はですね、僕フードファイターマックス鈴木、38歳、もうすぐ9歳になりますけれども、38、9年生きております。で、多分人より食事と食材と触れ合い方多いと思うんですよ。っていうのがどうもスタッフさんの中に泊まったらしく、なんか某テレビ番組の某企画の第1回チキチキハニャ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 のやつを丸パクリしようっていう企画が今回なんと始まりまして、題しまして、フードファイターマックス鈴木キキ手巻き寿司選手権。なんと日本の代表的な食の一つである手巻き寿司、こちらを使って僕の味覚を試そうという、そういう企画ですよね。果たしてマックス鈴木は本当に味が分かるのかと、味が分かってるのか食材を知ってるのかと、一言いいですか、はい、知ってる気がするなー。今日ちなみに何問ぐらいやるんですか。15問用意してます。15品目の、手巻き寿司があると。これってクイズみたいな感じですよね。そうですね、目隠しした状態で食べていただいて具材を当てるっていうクイズです。なるほど。あ、そう、大事なこと言うの忘れました。この前撮影させていただいたトンネンさんの日本そばの食べ放題60分の企画の時に、実はね、見学に来てくださった方いらっしゃるんですよ。しかもなんとその方はプロの料理家さんなんですね。お、では早速お呼びしたいと思います。いつもより若干僕が緊張している、原因はこちらの方でーす。どうも、はじめまして、モアイと申します。モアイ、モアイです。モアイ、はい、ちょっと僕緊張しちゃうんだ、自己紹介の。なんで自己紹介やってください。ですね、モアイさんとおっしゃいまして、インスタグラムですとかツイッターとかで素敵なお料理レシピとかを上げられてる方なんですけれども、プロの料理家ということで、料理好きなんですか。大好きです。はい、ちょっと待って。いや違うから、ね、もう言いたいこと分かるけど違うから。めっちゃ可愛い。で、今回モアイさん、せっかくこうプロの料理人とかやばい、めっちゃ緊張するやないか。今ご紹介していただいた通り、モアイズキッチンっていう名前でインスタグラムに毎日レシピを配信してます。主に OL の方を応援するような、 OL の方が見て楽しんでもらえる投稿をしているので、ぜひチェックしてください。はい、お願いします。モアイさん、気づかれてなかったと思うんですけど、モアイさんが自己紹介されてないと後ろの人は何してたと思うんですか。何ですか。何。それは言っちゃいけないやつだ。事前に今回ね、手巻き寿司の中身をご用意していただきました。お手製ですか。お手製です。ちなみにちょっと気になったんですけど、どんな食材ご用意していただいたのかなっていう、まあ具材ないにしても、なんかこうヒントじゃないけど、ちょっと今日はマックスさんにいっぱい食べてもらえるように、こう飽きが来ないようにいろんなバリエーションを用意してきました。15種類めちゃくちゃ結構やる。本当に生まれてきてよかった。早い早い早い。本当にサムライティングの皆さんも心より感謝しちゃう。本当にありがとうございます。マジで本当にありがとうございます。一生ついていきます。あ、でもちょっといいですか。一つちょっと疑問に思ったのは、ヒントになるんで言える範囲でいいんですけど、僕食べたことあるものなのかなっていうのがまずあって、あとそれを僕が知ってるのかなっていうのが、結構メジャーなもので揃えました。でも15品ってそこそこ大変じゃないですか。夜な夜な。ありがとうございます。それを当てられるかという、はい、平和な企画でございました。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それではいつものレッツイーティングをやりたいと思います。、はい、いつも
レッツイーティングとか、なんかこうなんか元気系だったりいろいろなパターンあるんですけど、今回ちょっと僕がモアイさんの見たいんで、僕がレッツって言うんで、カメラに向かって好きな感じでいいんで、イーティングでもいいし、イーティングでもいいし、はい、ちょっとやっていただけると嬉しいなって思うんですけど、いいですか？わかりました。すいません、 OK ですか？ OK です。あ、お、じゃあいきます。レッツイーティング。せめてリアクション取ろう。はい、これが私が用意した手巻き寿司の具材です。お魚系からお肉系とバラエティ系で大きく分けて3パターン用意しました。マグロと山芋のわさび漬け、こっちがサーモンとオニオンで、マヨネーズと食べようかなと。これはマグロを漬けました。これがしめ鯖、炙ります。トロタク大好きなんです、美味しいから。マグロユッケ、温泉卵と一緒に食べてもらおうと思ってます。でこれは昨日漬けたての新物の筋子から漬けたイクラになってます。めちゃくちゃ美味しい、一押し。このお肉が牛しぐれで、ちょっといっぱい食べられるように生姜をいっぱい入れて、ちょっとあっさり風に仕上げました。これはこの豚を塩コショウで炒めて、このおろしポン酢でさっぱり食べられるようにしてます。これはもうなんか100円寿司とかでよくある牛カルビ。やば、牛カルビ。よくある牛カルビで、ここら辺がバラエティ系で、もうこれ定番のツナマヨ、玉ねぎをいっぱい入れてヘルシーにしてます。そして納豆キムチを、でもマックスさん辛いの苦手だから、ちょっとキムチ多めにしようかな。いたずら。そしてコーンマヨにしようと思ったんですけど、マヨ系が続くと重いかなと思ったので、バター醤油でいただきました。これはカニカマのサラダで、これも野菜をいっぱい入れてこうヘルシーに仕上げました、はい、以上10、あ、そしてこれをどこかで、さっきワイさんが渡したやつ、涙巻きをどっかで入れる予定です。以上15種類です。全問正解を目指して頑張ってほしいです。はい、します。はい、それではもろもろの準備が整ったんですかね。整いました。整ってます。今目の前に並んでます。あ、並んでます。はい、今ですもんね。答えが並んでるんですね、みんな。答え並んでます。あ、じゃあもう早速じゃあ始めていきますか。はい、ちなみに、ここまで手をこうやって持ってもらいながら歩いてきたんですけど、正直もう今の時点でちょっと匂いで、おそらくあれだろうなって分かってるのはあります、1個だけ。あ、もう匂いで分かるっすか？ちょっとね、分かってます。へー、多分やつだなっていうのは分かるんですけど、でも多分それ15人の中の1人なんですよね。そうですね、その彼は。それだけしか分かんない、逆に言うと。頑張ります。応援してます。日本人魂を見せてください。よろしくお願いします。これガチでやりますから、本当に僕ガチですね。一応確認ですけど、はい、料理家のモアイさんに手巻き寿司を作っていただきます。手巻き寿司なんでね、ほっとくと海苔がベシャベシャになっちゃうんで、まあ、せっかくだったら美味しい状態で食べれればなっていうのが一つです、うん、で、モアイさんが作りました。それをマックスさんに渡していただいて、マックスさんは食べます。食べます。はい、はい、味わっていただいて答えていただくと。じゃあ一発勝負です。どういうことですか？つまり食べて、これ卵違う、あ、じゃあラーメンみたいな感じで何回も答えられるわけじゃなくて、もう一発勝負です。いや、答えるのは1回だけってことですね。はい、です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 。味わうのはいいけど。味わうの全然いいです。ヒントとかってありですか？聞くの、質問。そこまで答えに直結しないものであれば。わかりました。基本的には具材を当てればいいんですか？そうっすね。なんかイメージがわからなすぎてて、ちょっと。例えばですけど、カッパ巻き食べてキュウリって答えるのはいいですけど、だからカッパ巻きに例えばマヨネーズがついてたとして、それでカッパ巻きって言うとちょっとまあ、0.5 点かなみたいな感じですね。何味待てみたいな。そうわかりました。基本的にあるものなんですよね、その手巻き寿司として。そうですね、ある。わかりました、了解です。はい、OK です。わかりました。はい、じゃあ早速1本目いきましょう。お願いします。じゃあちょっと失礼します。手を拭いて。いや、もうこれね、音もヒントですから。そうっすよ。結構研ぎ澄まして今聞いてますね。シャリ多めの方がいいかな。これぐらいでいいかな。結構モリモリにしちゃったんで巻くのが。結構モリモリっていうの、またこれもヒントなんでね。盛れるものってことだね、要はね。あ、いいヒントですね。そういうことですよね。これでどうですか？はい。あ、結構がっつり。じゃあいただきます。はい。いってらっしゃい。いってらっしゃい。一口でかないし。一口が多いんだよな。うん、なんか。あ、買いました。早い。いいですか、もう言って。あ、いいですよ、いいですよ、いいですよ。じゃあ、正解は、え、これ、ツナマヨ。お、ツナマヨは、玉ねぎをいっぱい入れてこうヘルシーにちょっとしてみました。
だからこのちょっと食感がもう楽しいんだ。そうです、シャクシャクしてて。そう心遣い。うまい。うん、これ絶品じゃねえ。割とあれちょっとなんか俺もっと迷うかなと思ったんです。確かに即答でしたね。じゃあ次はこれを入れたいと思います。はい、あ、そっか、スプーンもうちょっと待って待っていただきたいです。スプーン、こう、お箸でも手でもないスプーンなんだ。ある程度柔らかいってのは想像つきますか、その時点で。おー、なるほどなるほど。2品目、これです。はい、これはちょっと難しいかもしれない。あ、できました。お願いします。はい、ありがとうございます。あ、ちょっと匂い嗅いじゃおうかな。匂いいいんですよ、嗅いで。全然いいですよ、全然いいですよ。難しい難しい、ちょっと定番ではないかも。なんだこの甘い匂いは。待って、甘い匂いがしてスプーンを使う。いただきます。お願いします。どうでしょうか。うん、正直具材分かってます。はいはいはい、うんうん、え、待って、ちょっと待って、多分どっちかなんだよな。今ちなみに何と何で迷われてます。ちなみにコーンバターかマヨコーン、うん、コーンバターかマヨコーン。うん、もう一回いきますか。もう一回いけるか。具材多めにします、ね、具材多めで、はい、具材多めで、うん、そうですね。どういったポイントでちょっと迷ってます。うん、まあ手巻きなんで、うん、マヨコーンかな正直思ったんですよ最初。はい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 。だけどマヨコーンにしてはサラサラしすぎなんですよ。もっとあのねっとり感があっていいなと思ったんですけど、ねっとり感がないんですよコーンの。はいはいはい、できました。はい、お願いします。ありがとうございます。さすがさ、そこまでしっかりと見とると。あ、ちなみに外したら罰ゲームです。さらっと言っとくんですけど。外したら罰ゲーム。外したら罰ゲーム。さらっと言っとくんですけど。いや、これ多分おそらくマヨネーズじゃないな。お、いや、絶対あのマヨネーズの感じじゃない。当ててほしい。ちょっと待って、このねでも口にオイルは残ってるんですよ。だから、うんうんうん、多分バターなんだよ。マヨも油だからな。ちょっと待ってください。だから見たら、いや、はい、もう決めました。お、お願いします。コーンバター。おー、しゃー、よっしゃー、うわーっしゃ、嬉しい。え、マジで嬉しいっすよ。これ意外と難しいです。あの、見てるんですか。やっぱり僕ら見てるから分かるんですけど、うん、なんですか、そのバターとマヨネーズのオイリーなところが難しいか。すごい。そして震えるくらいですよ。めちゃめちゃ美味しい。ネクストはこれなんですけど。なるほどなるほど。お、押し寿司みたいな、なんていうの。あ、あれさ、あれさ、あれさ、いろいろありますけどね。マス寿司とかね。どれくらいがいいですか。あ、なんかちょっと匂うな。お寿司といえばのあの匂いがする。モントさんできました。あ、はい、お願いします。はい、はい、いただきます。え、モアちゃん、モアちゃん。ちょっと待って、モアさん。いや、まあ悪いのは俺らなんですけどね。これもう、わさびじゃね。あの、涙巻き的なやつ。そうです、そうです、そうです。はい、はい、はい。3問連続正解。3問連続正解でございますよ。絶対今のわさびに一応下バグった。あ、マヨネーズ食べたら結構いいって言う。あ、でも全然大丈夫です。大丈夫です。はい、あの、弱っちょろくないんで僕大丈夫です。じゃあ次行きますね。およ。いや、でもね、具すべて手作りですからね。そうです、そうです。え、わさびも。わさびは、わさびは売ってた。そう、できました。はい、じゃあ、いただきます。ほぉほぉ、この辺でももう3割ぐらい答え出てますよ。そう、はい、すごい。うん、結構します、ね、で、終わった。おー、早いですね。これもうあれでしょうね、品目を当てればいいんですよね。うんうん、なんとか負けでいいんですよね。うんうんうん。ちょっと、もう一回、もう一回、一応もう一回。全然いいですよ、全然いいですよ。めっちゃ意外にな。うん、めっちゃモリモリ乗せてるのに。わかった。わかりました。いいっすか。はい、どうぞ。これ海鮮サラダ。
海鮮サラダ。カニカマとかをマヨネーズでキュウリと和えたやつ。正解でございます。正解。おい。今のカニカマとキュウリとこれも玉ねぎちょっと入ってます。マヨネーズと塩コショウで。僕これ一番好きなやつです。そうなんですね。具材の中で一番好きなやつです。じゃあよかった作って。急にかしこまるんじゃないよ。ちょっと慣れてきたこの目隠し。あ、本当ですか。はい。でもね、やっぱ問題はね、一個あって、はい、のわさびを食べた時に、うん、ちょっと美味しいと思った自分がいたんですよ。これは問題だな、俺なんかキャラ変わってきてるな、それぐらいでな。大食いファイターというより芸人ですからね、芸人さんですからね。でも本当強すぎてリアクション取れなかったんですよ。ところは正直ありました。ガスなリアクションでしたから。お願いします。はい、じゃあ次はちょっと次はちょっと次はちょっと今までと違うってことだ。なるほどね、なるほどね。考えられる可能性としては今まで和のものが来たから洋のもの来る可能性が高いな。ああ、多分そういう感じだな。いいっすね。全然違うっすけど、これなんならもう肉とか来る可能性あるな。ああ、いいっすね。ああ、なるほど。全然違うっすけど。全然違う。大丈夫か。ベイビーだね。一緒に食うか。モリモリにしすぎちゃったんで気をつけてた。はい、お願いします。はい、ではじゃあいただきます。いただきます。もうこれでしょ。お肉これでしょ。うん。ちょっと変化球を加えてます多分だけど、わかるんだけど、ちょっと待ってくださいね。わかりました。おい、キムチ納豆。おっ、おー、ピンポイント、正解です。大正解。今なんで2回目食べたかっていうと、多分納豆これ引き割りなんじゃないですか。粒があるかなって確認したかったんですよ。キムチの味するけど納豆の風味するから。でも粒感じられなかったんですよ。でちょっと確信が持てなかったんですけど、多分お米とは違う感覚があったんで、多分これ引き割りだなっていう読みでした。なるほど。イエー、正解ですか。正解。イエー、大正解。引き割り納豆とキムチ、素晴らしい。これスタッフさん皆さんビビってんじゃねえのこれ。俺が意外に当てちゃうもんだから。次はお米の炊き具合がめちゃくちゃいいっていう。お、次はちょっと、はい、今までのものが変わってきますね。こちらでございます。お願いします。はい、じゃこれ6個目。6個目です。いただきます。はい。あー、もう大体わかった。お、大体わかりましたよ。お、大体わかりました。匂いで、まず匂いから。へえ。で、食べっぷりがいいですね。でもこれ品目を当てるのはむずいな。とりあえず牛肉はもう確定してるんですよ。いくつかあって、はい、例えばそのなんかカルビ焼き肉とか、なんかしぐれ煮とか、なんかそういういろいろなあれがあるじゃないですか。そこはちょっと迷ってます。ちょっと若干味薄いかもしれないですね。いや待てよ、もう一個ちょっと待っていいですか。はい。グー多めで。グー多めで。これ意外に答えオーソドックスかな、ひょっとして。だったらもう分かります、食べなくても。え、どうします。じゃあオーソドックスじゃないっす。オーソドックスじゃない、じゃあもう一回食べます。お願いします。はい。牛カルビって答えるか、すき焼きって答えるか。なるほどね、なるほどね。そのなんかそんなような感覚、その辺で迷ってますよ。ちなみに言うと、まあヒントですけど、今の中に正解はあります。正解ある。まあ、味付けの違いなのかなと思って。そうですね、そこを当てられるか否か。ケーキだともう砂糖と醤油だけって感じで、うん、そのカルビだと、なんだろう、ニンニクとかゴマとかプラスして、ん何かわかんない。る小刻みに。わかりました。おいいっすか。どうぞ。牛カルビ。おー、すごい。落ちた。今、カルビのタイミングで米落ちたけど、どっかに。あのね、多分ゴマなんですよ、僕食べたの。うん、サリサリしたから、多分それでそっちかなと思いました。すごい、す
すげえピンポイントで。最後仕上げの時にちょっと金ごまを追加で入れたんですよ、わかりやすいように。もはやさん、これめちゃくちゃ面白いし、次の品目は一つの具材というよりは、まあ、組み合わせですね。まあ、食べていただいたらすぐ分かると思います。組み合わせ自体はよくある、うん、よくあるやつ。よし、まあ、俺ちょっと、なんかあんま想像しない方がいいな。お願いします。はい、ちょっと下から垂れるんで、下におしぼりを私がサポートします。あ、ほんとだ、なんか垂れてる垂れてる。さあ、いいですか。じゃあ、いただきます。はい。え？なんで2回言ったんですか。なんか、田舎の倉庫みたいな匂いする。田舎の倉庫のその具材にマジでやめてほしい。じゃあ、すみません、いただきます。田舎の倉庫とは。ん？絶対食べたことあるんだけど全然わかんない。おお、じゃあもう一個いいですか。はい、もう一個。すいません、でも食べたことは絶対あるんですよ僕。いや、これむちゃくちゃむずいっす。へえ、意外とやっぱ酢飯の主張って強いんだな。お願いします。はい、改めまして、はい、別の具材を多めにしてみます。この何かな、漬物みたいな匂いかな。おーおー、あ、でもいい。何なんだこれ。嗅覚抜群。嗅覚抜群。このみずみずしい、これ何。そうそうそう、それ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 、ほんとそれ、ほんとそれ。なんだこれ。最初違うもので作ろうと思ったんですけど、でもいっぱい食べるためにはちょっとこういう味付けの方がいいんじゃないかなと思って、これに変えたっていうのがちょっとヒントです。なるほど。外してくれたら罰ゲームあるんですもんね。わかります。はい、それはもう、これって、うん、お肉は僕は分かったんですよ。うんうん、お肉じゃない方だけもらうってダメですか。おお、それだけ巻いてもらう。ありっす、ありっす、ありっす。やりましょうか。うん、あ、たぶん、ごめんなさい、それ分かりました。お、これ分かったけど、うん、もう一個の方もいいっすか。これはこれで今食べるんで。はい、シンプルで食いしん坊です。でもこれ普通に見たら何これって感じですよね。そう、セリフがあります。あー、わかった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 ぞ。垂れる理由も。すげえ嬉しそう、すげえ嬉しそうなんだよな。うま、もう一個の方もう一回巻いてください。はい、もう一個もうセットでいいですか。うん、単品で。はい、失礼しました。お肉の方はちょっといまいち、うんうん、わかります、このうやむやで終わらせたくない俺の感じ。ガチすぎるがいい。ですよ。わかった。え、マジでわかった。すごい、一口で。豚しゃぶおろし。しゃぶ？豚しゃぶおろし。違う。さあ、これはどうですか。しゃぶって？しゃぶっていうことはどういうことですか。え？しゃぶっていうのはどういうことですか。豚しゃぶおろしにしたらいいですか。え、すごい詰められてる。違う違う違う、しゃぶ部分がちょっと気になります。うん、そうですね、そこをどう捉えられてるかによって正解か不正解か分かります。じゃあもう一回、もう一回言っていいっすか。あ、どうぞどうぞどうぞ。何回でも。え、これ豚しゃぶおろし。豚しゃぶおろし、はい、正解は豚しゃぶおろしではありません。残念。ここに手ねって言えるよ。しゃぶではないっていうことです。マジ込んで。しゃぶではなく、はい、豚を普通に炒めてます。なんだよ、焼いたのか。俺こんだけ悩んでボイルと焼きの違いも分かってない。他全部合ってます。うん、他全部合ってる。見た目だったら一発上がるんですけどね。あ、でも味ついてるな。そうなんです。味ついてるってことはボイルじゃねえわな。うわー、コンプリートの夢ついえた。はい、マックス鈴木さん、罰ゲーム決定です。罰ゲーム。罰ゲームなんすか。あ、あります、あります。さっき違って言ったっす、実は。でも美味しい。じゃあ次行きますか。行きますよ。せっかくなんでね。あ、もうショックすぎる、本当に。コンプリートの夢がついただけでもショックすぎるわ。え、これ罰ゲームって間違えた回数にも関係してきます。あ、関係させましょうか。
気抜けねえじゃねえかよ。できました。はい、ちょっといきます。ほう、嗅いだことあるなって。いきます。めちゃくちゃうまいんですけど、うん、もう一回作ってもらいます。なんだこれ。え、もうあれって感じですか。いい感じで私も。はい、食材はわかります。わかるな、うん、これ牛肉、うん、この香りの素材が知りたいんだよな。うん、結構でもそれはこっかな気がするんだよな。食材もう一個分かった。お、お、生姜だ。お、牛肉がいて、うん、甘辛く煮てあって生姜が入ってるんだろう、うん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 、はい、お、はい、お、牛肉生姜で煮たやつ、うん、まあ間違いではないかな。じゃあ大正解の答えを教えてください。一言で言うと牛しぐれ煮。ここでしぐれ煮かさっき言ってたから。そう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 、あ、そういうことか。これはあれですか、正解でいいんですか、ゴリさん。まあでも全部あってほぼほぼ正解なんで、うん、今回に限っては OK にしましょう。あざーす。消しなめ。ここからちょっとジャンルが若干変わってきますね。はい、ジャンルが食べたら分かると思う。食べたらこれも間違いなく美味しいですよ。でも意外と海外の方とか知らないんじゃないかなと思いますね。よいしょ、うん、海外の方が知らないんじゃないか。日本人の方からするとあーこれねって感じですね。これ美味しいですよね。お願いします。あ、横ですねこれ。横、もうちょっと今後横にしようと思います。さあ匂いはどうですか。あれさっきと似てる匂いすんな。さっき何でしたっけ。あの1個前ですか。あの、なんか大根おろし似てる匂い。ああ、はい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 、それだね。いや、あの、地方のなんかあの、物置みたいな。いや、物置シリーズなんなの。わかった。もう、早いっすね。終わりました。終わりました。もうこの時点で答えていいですか。もちろんです。もうドヤ気味に、はい、これ、トロタク。大正解。3ポイント。大正解。うん、好きっすよね。大好き。うまい。美味しいっすよね。美味しい。なんかお見事でございます。うん。こんなで。たくあんの塩分がこうたまらんすね。この、ね、食感とね。じゃあ次のやついきますね。はい、お願いします。私今日これ一押しです。あ、そうなんですか。大好きです。私の大好物。うん、これちょっと見てください。これをぜひ写してもらって。はいよ。このこれ。このこれですよね。これ言っちゃうのね。これこんなにいっぱい乗せちゃいました。マックスさんできて横から左右から漏れると思うんで、はい、気をつけて食べてください。はい。あ、本当だ。なんかもう、じゃあ行きます。はい。下でおしぼり補助しておきます。ナイス補助。え、普通に。めちゃくちゃうめえ。これめっちゃ美味しい。うん、はい、イクラ。正解。はい、正解です。味付けですね、これは。そう、醤油漬けですか。醤油漬けです。昨日、あの筋子を買ってきてほぐして、うん、漬けて、だから漬けて24時間ぐらいしか経ってないから、プチプチが一番美味しい時期。何それ。あ、幸せ。じゃあ次が、11品目ですね。はい、はい、お、もうあれですよ、終盤ですね。そうなんですよ。本当だ。めちゃくちゃ美味しそう。何これ。何を言ってんの。全然わからないんだけど、何言ってんの。できました。はい、ちょっと横向きで。はい、ブダクさんなので気をつけてください。はい、いただきます。あ、匂いじゃわかんないな、これは。うん、いや、全然わかんない。いきます。はいよ。真剣に味わっております。スロー再生ではございませんので。一応具材は分かったっすね。うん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 、うん、でもいいっすか。はい、オニオンサーモン。おー、大正解。ちなみに何味でした。
え、これマヨネーズじゃないですか。あ、正解。これもうあれじゃね、俺モアイさんの彼氏になる資格あんじゃね。おい、ちょっとゴリちゃん、ゴリちゃんそこだけ不参加みたいなやめて。フォロー、フォロー、ほら来た、これだよ。はい。え？どういうこと？いや次ふざけたらあえて黙ってやる。マジで。今前ちょっとCCです。すげえ怖かったんだけど俺。俺マジで異世界に飛んだと思った。マジで。一瞬俺マジで思った。マジで異世界に飛んだと思った本当に。ああ良いですね。いいですか？いいですよ。いっちゃいますよ。いやーこれは美味しいだろうな。そして最大のヒントですね。今の匂いと音が最大のヒントですね。お願いします。はい。どうぞ。はい。いただきます。咀嚼することを忘れた人みたいな。難しいんだろう。ちょっとアクセントが。分かった。おお。正解は何でしょうか。炙りしめ鯖。大正解です。の。の。ガリ。おお。おお。あ、そこまで正解。大正解。しゃあ。え、これまさかしめ鯖作ったんですか。炙りました。おい、おい、世の中聞かない方がいいことになるお願いします。はい、はい、どうぞ。はい、いただきます。お、お風呂入ってない人の匂いがする。おい、何ちゅう例え方やな。倉庫言うたり、物置言うたり、お風呂言うたり。これ料理ですか。なんかその、料理に該当するのかな。食材にちょっと、ひと手間を加えた。わかりました。お、もうこれマグロの漬け。正解でございます。大正解です。正解。食感が、多分魚かなと思ったんですけど、ちょっと食べていくうちにちょっとねっとり感というか、あれがあったんで、ああ漬けかなと思って。すごい。すごい。サバラじゃそんな臭みみたいにないから、多分変な魚っていうかこうキワキワじゃないなと思って、割とメジャーな食べ物なっていうので、ほら。すごい。大正解。え、これもやさんが漬け。これは漬けました。漬けとみりんと醤油で。美味しいでございましたという。ラスト2問の。出てくれたら嬉しいなって。もう、もあいさんが出てくれたら嬉しいですね。あ、頑張ります。あ、逆に言うと当てれんかったら大嫌いだって。いやマジで。今日のメインここじゃん。そこはここなの。ここですよ。でも結構難しいかもしれない、かなり。うん、この、あ、いい感じ、綺麗な色。よし、お願いします。両サイドが危険ゾーンのやつです。はい、わかりました。じゃあ、いただきます。どうぞ。うん。おー、一気にいった。すごい、たっぷり。覚えます。おお、マジっすか。マジっすか。いや、多分一口目で分かった。本当っすか。マグロユッケ。正解。はい。大正解。大正解。しゃあ。いい。そして美味しいですな。よかった。黄身は結構すぐ分かりました。分かるんだ。分かりました。これさっきの漬けと若干違う感じですかね。違いますね。こっちはユッケっぽくするために、焼肉のタレにごまいっぱい入れて漬けました。なんでちょっとニンニクとか生姜っぽい。確かにそう。さあ、ということで、はい、ラストでございますね。ラスト。はい。ラストにこれを持ってきた理由は何ですか。なんとなくです。特に。もう
はい。あ、ごめんなさい、まだ今から作る。嬉しいものだよ。これやらせじゃないってわかるでしょ、今の。多分海外の方は一発ではちょっと分かんないかもしれないです。日本人ならって感じですよ。ってことは日本人に行かれるような食材ってことですか。よし、できました。はい、お願いします。はい、ラスト15品目どうぞ。いってらっしゃい。いってらっしゃい。いってらっしゃいっていいな。もはやね、うん、後付けのやつ、あの主役がどうなってるかのが俺あれだな。あ、主役はまんま。まんま。まんますね。脇役の方がちょっと、うん、脇役にすごい手間がかかってますね。あ、マジっすか。土側ですね。まあ最後なんでノーヒントでいきますか。あれっすよね、マグロじゃないですか。うん、で、うん、山芋なんですよ。うん、うん、うん、うん。ただその山芋に手間かかってるんでしょ。ってことは、うん、いいっすか。はい、あ、そしたら小説罰ゲームっすよ。はい、はい、あ、じゃあどうぞ。マグロの山芋の醤油漬けプラス醤油と醤油と間違ってはないです。でもほぼあともう一個言ってほしい、うんうん、言ってほしい。好きだ。あ、違う違う。山芋と山芋とえ、ちょっと足してみます。あ、そうっすね、そうっすね。じゃあ、泣きの泣きの泣きのちょっと分かりやすいように。山芋となんとかの醤油漬け。うん、もう一本つけ。醤油漬けは合ってるんですね。合ってる。ちょっと分かりやすいように味を濃くしてみる。服薬そうっすね、じゃあ多めに、うん、このぐらい準レギュラーを多めでいきましょう。はい、今ちょっと分けますね。じゃあ、はい、先ほど今食べていただいた、今から食べていただくものはさっき1個前食べていただいたものと、主役をちょっと抑えめにして、で準レギュラーを準レギュラー、あー、山芋抑えめっすね。はい、お願いします。マグロと山芋確認できてるんですよ、うん、食感で、うん、誰だ。いないぞ。います。いるよ。もうちょっと足すこともできます。うん。サムライマックス引き込まってる。食材がわからない。食材というか味、どっちかというと食材というより薬味に近いです。これたっぷりの。たっぷりでお願いしていいですか。わかりました。はい、任せてください。たっぷりでいきましょう。いいんですか、たっぷり入れちゃって。分かった、答え。ダメ、たっぷり入れよう。はい、なるほど、はい。ちょっとね、分かりづらかったので、たっぷりめにいきましょう、たっぷりめに。これぐらいで大丈夫かと。分かったよ。確かにこれは、答えれんかったらダメだわ。だってもう、今制作中でしょ。もう、うわーって声出てますよ。うわー、美味しそうなのわーですよ。そう、そっち側のこんな美味しそうなの食べられて、マックスさん、おんましなさい。予言しましょうか。はい。これ僕ね、多分序盤食べてる。でもこれあれだよな、落とし穴って分かっててあれだよな、進んでいくみたいなもんだよな。もしかしたらちょうどいいパターンぐらいかもしれない。あ、確かにね、ここの食材と組み合わせると、うん、でも意外とこれめっちゃ美味しそうじゃないですか。ちょっと入れて。逆にそれぐらいがちょうどいいかもしれないですね。お寿司とわさび結構のせる。言っちゃってんじゃねえか。まあ分かってますけどね、答えはね。ごめんなさい、お願いします。はい、お待たせしました。ありがとうございます。いや、逆にこれが一番ちょうどいいかもしれない。うん、多分普通に美味しい割合の気がする。こっちの方が多分美味しい。じゃあ、量を増やしてね。マグロと長芋のわさび醤油漬け。はい、
正解です。大正解。まあ、そちらでございますね。はい、そちらでございます。はい、これうまい。あ、美味しかったですか。ちょっとこれぐらい入れた方がいいんだ。多分マクさんじゃないですか。本当にちょっと、あ、よかったな。多分ね。あと5うん、美味しかった。あ、これも外していいんすか。大丈夫ですよ。はい、だいぶ減ってますけど。何分ぶりだこれ。まぶしい。おはようございます、オフニングさん。おはようございます、はい、ということで、はい、一旦お疲れ様でした。お疲れ様でした。小林さん、ありがとうございます。ありがとうございました。実際にこう、作っていただきながらいろんな味を楽しむ回でしたが、今回はあれ、侍って今週に何本あげてるんでしたっけ。週2本ですね、今4本、うん、できれば各週ぐらいでちょっとお前さんの絡みを作っていただきたいなと。あ、予約目が慣れてきた。慣れてきた。思うぐらい、うん、もう俺得な。でもね、これね、あの見てる側も面白いんですよ。へえ、うん、面白い。あとやっぱりこう、事前に作っていただくわけで、まあ、出来たてじゃないですか。海苔がパリパリですごいいいなっていうのと何言ってんだよ。ごめんなさいね、もうほんと可愛い。バランスが絶妙なんですよね。それでいてニコって笑うと可愛さの中にちょっと色気があるんですよ。で、同時にちょっとふわってなるからいい匂いがふわーんそうですよ。松田さん、僕後輩ですけど一言いいですか。はい、何言ってんですか。失礼しました。どれが美味しかったですか。15品序盤のカニカマサラダ。大好きですね。やっぱり好きなんですね。あれ、これうまいっすよね。めっちゃうまかったっすね。あれやばかったっす。カニカマサラダ、私のインスタでアップする予定なので、おそのレシピ載せるんで。もやさんのインスタね、すごくおしゃれで、かつすごい勉強になるんで、ね、ぜひぜひ。こやつ、これこやつやばかったっすよ。これ強烈にやばかったっす、これ。これめっちゃ、このサラサラ感が漬けたての。これで終わったらちょっともやさんってこと巻いていただいた方がいいっすよ。まあ、食べるは分かりますけど、マジでやばいっす。マジっすか。絶妙って感じです。もうすっごい楽しかった。ほんと楽しかったっす。楽しかったっす。もっとキキシリーズやりたいな。だってキキシリーズ面白いっすよね。すごい面白い。見てる方はどうなんですか。面白いっす。やっぱり僕らは目で見てるんで分かるんですよ、何が来るのかっていう。でもやっぱりマックさん分かんない状態じゃないですか。その状態でこう、えってなりながら いろんなところからこうヒントをかき集めて答えるっていうのを見てるのが面白いです。オンエア楽しみです僕。はい、公開が、編集頑張ります。ということで、何か忘れてませんか。罰ゲーム。今、天国から地獄に。はい、それでは、1問僕が、間違えてしまったので、これから罰ゲームとのことなんですけれども、ちょっとこれ見てみてください。コーラ、コーラ、この漆黒の天使、漆黒の天使、漆黒の天使 1.5リットル、これを息継ぎせずに一気っていうのが、どうやらサムレイティングのコーラの外れるとのことです。企画が良かったんでしょ。さすがにちょっと締めようかな。ゴリちゃんね、ちょっと怖いんですよね。しかも、ちょっと見てもらっていいですか。これあと2本あるんですよ、全部3本。これ何ですかって聞いたら、まずこれを一気して、こう飲み終わった後にクイズがあるらしいんですよ、サムライティングの。日本にちなんだ、日本の食にちなんだクイズがあったんです。クイズがあって、それを間違えたらもう一回行かなきゃいけないっていうことなんですよね。それにクイズの難易度、クイズの難易度、クイズの難易度、選べるシステムなんですか。いいですよ、そこがマックさんの斬新なシステムですね。スーパーイージーでお願いします。わかりました。レベル 0.1 でお願いします。じゃあ、普通に勉強に、はい、海外の方が見たら勉強になるような。じゃあ、とりあえずちょっと一気しますね。ちなみに、あれですか、コーラで、コーラ 1.5 リットル買い飲みしたと思うんですか。ないです、ないです。これ大丈夫、しなする人はいないと思いますけど、閲覧注意になりますんで、まあ、良い子は真似しないでください。そうですね、お願いします。良い子もそうでない子も、これね、息継ぎすれば別に何の問題もないんだけど。じゃあ、すみません。はい、それでは、はい、いいですか。はい、じゃあ息継ぎしなきゃいいんですよね。そうです、一気ですよね。一気です、はい。じゃあ、楽しいですね。これ、これ、一気しないで、もし仮に無理ブワッってなったら、これですか。出るぞ。
テイクスで参りました。いや、じゃテイクスしないようにいこう。もうギャーとかやめよう。もう地味にいくわ。いや、すいません、いただきます。はい、お願いします。カンパセレズクイズです。寿司屋の業界用語で醤油のことをなんて言うの？紫漬け。次回のサムライティングもよろしくお願いします。